使ったボディケア第3回目は二の腕編です。ではやっていきましょう。クリームやオイルをつけた状態で行ってください。ステップ1、前鋸筋、このブラの上のあたり、このあたりを上下にほぐします。20回程度行いましょう。ステップ2、カッサの広い面を二の腕のところに当てたら、肘から脇の方に向かって押し流します。20回程度行ってください。ステップ3、手を下ろした状態で肘から肩の方に向かって押し流します。20回程度行いましょう。ステップ4、肩周りの筋肉やセルライトがつきやすいこの部分を上から下に少し圧を強めにかけて押し流します。20回程度行いましょう。いかがでしたか？カッサを使うと力の入りにくい部位のセルライトもほぐしやすいのでおすすめです。ぜひやってみてください。ではまた次回。